はい、ありがとうございます。先ほどまでは滝さんが大学卒業して今まで何をしてきたのかっていうところをお聞きしたんですけど、この動画では今のアートのお仕事と海外とつながる部分のお仕事されてきているっていうお話もお伺いしてるんで、その部分のお話をしてもらおうかなって思ってます。はい、はい、先ほどの動画でお伝えしたのがアーツダイアログであったりだとか、絵を通してコミュニケーションを取らせる方法みたいなのをずっとアプローチされてたと思うんですけど、アートと海外みたいなところでもやってることあるんですよね、はい、ちょっとそこの具体的なお伺いをしたいなと思っていて、そもそもなんか先日インタビューに出ていただいたんですけど、はい、アディアベバエチオピア協会と接点あるんですね、はい、今理事なんですか？理事なんですか？知らなかった。いつの間に理事になったんですか？去年なりましたあ、そうなんです。そうなんです。そこはどうやってつながったんですか？ロンドン行ったのもそうなんですけど、うん、日本の均質性というのがあまり馴染まなくて。均質性、この場ではこれ行った方がいいよね。あー、なるほどね。こういう格好した方がいいよね、はいはいはい、がちょっと馴染まなくて、うん、馴染めない。東京にはまあいろんな出身の人とかルーツの人がいるので、うんうんうん、生活圏内でいろんなカルチャーと生活をしたいなと思っていて、うんうん、であとまあアートのプロジェクトをそういう人と一緒にしたいなと思ってたので、うんうんうん、図書館で日本語ボランティアのグループがご飯持ち寄りパーティーをやっているとそんなんやったのチラシを見て、はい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 、でそこに行ってみたらアベベさんとお会いして、うんうん、アディアベバエチオピア協会参加し始めて、うんうん、近所なんですよ。自転車で10分15分ぐらい。めっちゃ近い。めっちゃ近い。あ、そうなんですね。ちょっと時間あるから行こうかみたいなことができて、アートプロジェクトとしてエチオピアの男の子とラップを作ったりとか、うんうん、ラップを作るえ、あの歌のラップですよね。はい、すごっ。その男の子がエチオピアから日本に来てどういう経験をしたかとかを日本語とアムハラ語っていうんですけどで歌うっていう。うん、面白い。あ、そうなんだ。そんなのもやってるんですね。そうですね。え、じゃあそれがきっかけでアディアベバエチオピア協会とは接点を持ったと。そうですね。で、今それが続いて理事になってたっていう。あ、そうなんですね。ちなみにエチオピアとかにも行かれたんですか？アディアベバと関わってから1年半ぐらいして行ったんですけど、うん、アディアベバエチオピア協会が日本の使わない車椅子を掃除して海外に送っている他の NPO と一緒に共同してて、はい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 、エチオピアにも何回か送ってるんですね。あ、そうなんですね。で、その送った先の NGO とか送って受け取った子の家とかに行ったり、うんうん、あ、そうなんだ。で、では実際ラップを作ったりだとか、はい、あとは絵をペインティングしたりもしたんですか？はい、表現の場っていうのが、私がロンドンにいた時もそうですけど、アートで留学はしてるけど自分のそのままの暮らしってできないじゃないですか、うんうん、日本語も使えないし日本の雑誌とかもないし、うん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 、なんかそういう中で移民移住者に対して表現の機会を作るっていうのが重要であるというのが、はいはい、イギリスとかアメリカとかでは結構常識的になってるんですけど、はいはい、そういう意味で日本にはあんまりそういう機会がないので、うん、エチオピアの人もそんな機会を必要としてるかどうかを置いといて、はいはい、アートとかで発散したりする機会になればいいなと思って、みんなで大きい絵を描くとか。あ、そうなんだ。やってました。そういうことですね、はい、先ほどの動画で難民っていうワード出てきちゃうじゃないですか、はい、そこはなんか今とつながってるんですか？そうですね。どういうつながりがあったんですか？アディアベバエチオピア協会が実は難民の方が増えてきたから設立されたっていうのがあるらしいんですけど、私が関わり始めた頃は落ち着いてきたかなっていうところですけど、最近またちょっといろいろあったりして難民の人増えてる。あ、そうなんですね。あ、じゃあでも自分の感覚では増えてる感じなんですね、はい、最初はあまり関わってなくて、特にまあコロナが始まって難民ほとんど申請中の人が多いんですけど、そういう方で就労許可がない人もいるので、そういう人は仕事ができるエチオピアの方がちょっと支援とかされてたんですけど、コロナになってそういう働いてた人が仕事なくなっちゃったりとかで、難民申請中の人で就労許可がない人が15人ぐらいいたんですよ最初。やばいと思ってスーパーでみんなでご飯買ってきて分けたりとかし始めて、今は入管でコロナのクラスターが発生して入管の収容所もやばいと知って面会とかを始めて、そこで知り合った難民の方とかの生活を協力したりとか。なるほど、そうなんだ。え、そこで、はいはい、滝さんがやることっていうのはアートですか、それともなんか。あ、全然アートは何のかけらもない感じですねはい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 、はい、あ、そうなんですね。え、でも実際、はい、今この服着てらっしゃるのもあれなんですよね、はい、これもエチオピアの難民の方が。すごいっしょ。ちゃんとした美術教育を受けた方なんですね、うんうん、すごっ。え、そこはどうやって作ったんですか？これは T シャツプリントできるウェブサイトで、はいはい
じゃあそれを送ってもらって、はい、それをプリントしてそれを滝さんが作ったみたいな、はい、そうですね。収容されちゃった難民の人とか仮放免の人とかは生活もできないような状態になっちゃうので、うんうんうん、その人にちょっとアートって言われてもっていう感じ、まあね、確かに確かに、まあ、機会があればいいと思いますけど、うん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 、なのですが、まあ、理想的には困難とかがある状況でも自分がやりたいこととかを形にできて、うんうん、その自信が困難も乗り越えるではないですけど生きる自信につながればいいなという表現の自信か、うんうん、なるほどと思っています。そういうことですね。ちなみに今後として滝さんがやっていきたいところも聞いておきたいなと思っていて、はいはい、今いろんなことされてらっしゃるじゃないですか。そうですね。で、その中で何を続けていきたいなとか今後こういうことやっていきたいなっていうところとかってありますか。理想的にはさっき言ったような難民の人たちと一緒に表現活動もしながら生活を共にする協力するっていう団体とか拠点とかがあればいいなと。なるほど。そういうのを作りたいとかそういうのもあるんですね。そうなんだ。なるほど。最後に聞きたいのが、はい、アーティストとしての滝さんはどういうことを今後やっていきたいんですか。まあ、さっき地域と一緒に作品を作っていきたいみたいなのがあったと思うんですけど、はいはいはい、それを続けていきたいっていうイメージですか。そうですね。作品か分かりませんけどワークショップをやるとか、うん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 、そうですね。面白いな。ロンドンの芸術大学行って日本で地域コミュニティで溶け込んでそういったワークショップでアートを伝えていくとか何かを気づかせていくっていうところをやろうと思うこの人生の流れみたいなのが面白いですよね。なんか初めての観点でした。ありがとうございます。私が気づかせてるわけじゃない。いやいやいや、あの皆さんに気づかせていただいていやいや、でも今芸術大学とか通ってる方も日本ではいらっしゃるじゃないですか、はいはい、でも海外に行きたいけどなかなか日本の環境にいたら行けないこともあるじゃないですか。そうですね。そうやって今ちょっと考えてる人たちに一言アドバイスとしては何ですかね。ぜひアディアベバエチオピア教会に遊びに来てください。アディアベバエチオピア教会は東京の23区内にあるんですよね。はい、葛飾区にあると。京成四つ木駅にあります、うんうんうん、そしたら滝さんに会えると、はい、うん、しエチオピアの人にも会えるので、はいはいはい、海外に行かなくてもいろんな文化を学ぶ。確かにそれはありますね。で、一回ワークショップやってみて面白いなと思ったらぜひ海外行ってみてもらえたらなと思うしみたいな。そうですね、うん、なるほど。ありがとうございます。はい、ってことで9月18日に滝さんなんかイベントあるんですよね。そうなんです。はい、ちょっとそこのご紹介いただこうかなと思っていて。何があるんですか。アデイアベバエチオピア協会の交流会っていうのがありまして、うん、はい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 、9月はエチオピアの新年なんですね。あ、そうなんですね。カレンダーが違って、じゃあ日本でいう1月1日みたいなのが9月。そうですね。昔退院歴って使ってたじゃないですか、うんうん、その収穫の時期が新年で、そうなんだ、お祝いの交流会があって、はいはいはい、エチオピア料理食べ放題、うんうん、飲み放題、踊り放題そんな3つもし放題があるんですね、はい、じゃあそこで何時からあるんですか。4時半からコーヒーセレモニーでエチオピアのコーヒーを楽しむ会があり、確かになんかエチオピアのコーヒーって美味しいって聞きますよね。美味しいし、うんうん、ちょっと特別な作り方をするので、うん、すごい。じゃあコーヒーセレモニーがあって、で多分5時半とか6時からご飯を食べられるようになります、うん、もうフルコースですね、はい、じゃあちなみにどこであるんですか。足立区の引き船の地域センターで、うんうん、なるほど。結構来られるんですかそこって。エチオピアの方とか日本の方とか。そうですね、全部で100人以上ぐらい入れる。めっちゃ多いですね。そんなイベントがあるんだ。それは去年もあったみたいな。去年はコロナでなかった。ああ、そっかそっか、なるほど。でもコロナ前とかまではやってた。はい、はい、ああ、はい、そうなんですね。コンスタントで結構人入ってた感じ、はい、入ってるし、今すごい久しぶりなので多分いっぱい待ちきれない人がいっぱい来ると思いますなるほど。じゃあ海外とかに興味があったりだとか、はい、エチオピアに興味がある方はぜひって感じですかね。そうですね、とっても楽しい、うん、なるほど。エチオピアの料理って何が美味しいんでしたっけ。お肉とか、はい、あとベジタリアン系のやつもあって辛くないんですけどスパイスが、うん、いいですね。そうなんですね、はい、じゃあ概要欄にリンクとか貼っておきますんで興味がある方はぜひご参加いただければなと思います。今日はですね、国際教育の中でもアート×地域っていうところで今働かれている滝さんにお越しいただきました。この動画が面白いなと思ったらぜひグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。はい、じゃあ本日はありがとうございました。ありがとうございました。